こんにちは。学研プライムゼミ世界史講師の斉藤です。僕が慶応の文学部卒業したのは随分前ですけれども、今慶応僕の頃よりも難しくなっています。でただ合格するコツは変わってません。というのは世界史も日本史も英語も慶応はリード文が長いです。設問文も長いです。で受かるコツはうっかりミスをしない、それ不注意ミスをしない、ハイト治療しない。どうしたらいいかというと、解くときに鉛筆を持ってキーワードを引っ張っていく。リード文、設問文ですね。それしっかり引っ張っていくと、うっかりミス減ります。4点か6点ぐらい上がります。いいですか？落ち着いてキーワードを引っ張っていく。しっかり見て解いていく。絶対いい結果が出ます。慶応合格、間違いありません。頑張ってください。